の住宅危機、高級住宅街 VS 分譲マンション。世界のどこにも香港のような場所はありません。ただし、この発言は純粋に肯定的なものではありません。この地域の強力な自由市場経済と低い税率により、この地域は世界の一部の富裕層の遊び場となっています。香港に流入する富裕層の需要に応えるため、高級で法外に高価な不動産開発が香港全域で相次いでいる。かつては小さな村であったものが、今では活気に満ちた現代的な郊外の楽園となっています。しかしそれは話の半分に過ぎません。誰もが